トラいたよ、ウルトラ反対車線。いた？あ、見てなかったよ。風に飛ばされちゃって怖くて。見てなかった。そうでしょ。俺はもうビビりなんだ。でもちょっとこの振られ方は久しぶりだけど、レンジャーの時結構振られてたから。なんかハーレーの方がさ、スカッとしてたのかな。下の方がすっきりしてたじゃん。うん、風の抵抗はね、ハーレーの方がないよ、横風の。うん、ない。上をとも行けば、関越してもいいね。すげえすげえ。持ってかれる。持ってかれる。怖いの。怖い怖い。風嫌いなんだよ。怖い怖い。そんなに吹いてない。すげえ吹いてんじゃん。嘘。本当だよ。あ、今吹いてるけど。数回でほら見て。ねえ、あなたが言うほどバイク揺れてないから。すごいよ。ね、バイクはね、ものすごいちゃんと走ってるよ。全然ね、振られてない。そんなことないでしょ。全然まっすぐトラックに向かって走ってるよ。怖いよ、怖いよ。美しい。よすぎてて、飛んじゃうよ。すごいな。風が強すぎてバイク神社断念。バイク神社断念だよ。気をつけないとぶっ倒れるよこれ。風で煽られごけする。ちゃんと両足ついてないとゆらゆらする。危ないね。これでも軽乗っててもやっぱりこういう風にゆらゆらするってことでしょ。そうだね。もう全然ゆらゆらすると思うよ。ミニに比べると。ミニは車高低いから、あんまり振られるのはないんだけど、軽はやっぱり振られる。やっぱりここら桶川。桶川可能だよ。下道でここまで戻ってきたってことだね。道空いてんね。あ、ニトリだ。